こんにちは。今日はね、この安倍聖子さんの日清ブレーキレバーアジャスターというもんについてですね、先日ね、安倍聖子さんのパーツいろいろセローに取り付けてみたと、取り付ける作業の動画ということで、先日動画配信の方しておりました。でね、唯一これだけがね、ここのピッチが合わないと、ショートレバーに変えているためピッチが合わないということでね、これ見えるかな、見えないね。まあちょっと写真の方載せておきます。別で撮ってる写真がありますので。でね、先日の動画、安倍聖子さんの方にね、 YouTube の許可をいただいておりまして、ちょっと YouTube 動画ができたので、よければ見てくださいと、ちょっと投げかけていたところね、安倍聖子さんの方が、動画の方を見ていただきまして、これについての回答が来ております。ありがたいですね。わざわざね、感謝いたします。回答はですね、ノーマルレバー、これまあヨレヨレですけど、ノーマルレバーですね、のピッチに合わせて作っておりますので、ノーマルじゃないと、レバーがノーマルではないと合わないことがありますと、ちゃんと回答がありました。ブレーキレバーアジャスターね、これ今取り外しておりますが、実はもう車両に別の純正部品を買って、レバーは取り付けています。まあこれ今外してきたんですけどね。ということで、ちょっと車両の方へ。はい、こちらですね、これもうすでにノーマル、ちょっとカットして加工して、ここ曲げ加工してもう交換しております。でこちらがノーマルブレーキレバーですね。これにちょっと取り付けていきます。よ、見にくいな、カメラが邪魔して自分が見えないというね。いいよ。はい、ピッチは完璧ですね。さすがと言わんばかりの作りですね。今目いっぱいでこのぐらいですね。もっと締め込むと目いっぱいでも、まあ、このように簡単に調節ができると。そしてこのスプリングの機能で緩むことがないと。まあね、正直ね、この部品、僕の乗り方では、まあ僕ももちろんこれ嫁のセローですけど、乗り方ではね、走行中にブレーキのタッチが変わるといったような激しい乗り方はしないのでね、必要ないといえば必要ないのかもしれませんけどね。じゃあこのカバーを取り付けて終了したいと思います。ね、滑りやすいように今パーツクリーナーを多少振りました。ほい、完成ですね。はい、次にこの件ですね、安倍聖子さんのチェーンテンショナー、これは結局どうだったんだよと、忖度なしにもうズバリ言います。これものすごくいいです。これね、まあ乗り方にもよると思うんですけどね、私はツーリングで、長距離ツーリングで高速ばっかり使ってって、ずっとセローといえどもね、90、100で走り続けるとという方はね、これはひょっとして必要ないのかもしれないですがね、私の感想はもうこれつけた方がいいです。野崎文孝選手もね、なんかこれつけた方がいいよ、これすごいよって言われたんで、私も買ってこれつけてみましたがね、まあ別に
安倍聖子さんに限らずともですね、三谷モータースポーツさん、それから工房北村さん、こちらの方もこういうチェーン店主なのを出しております。まあ、セロー専用品ですね。セロートリッカーもかな。でね、もうこれ私はつけた方がいいと思います。あの映像はちょっとないんですけどね、この持ち主、嫁に言わせると、先週ツーリングに行ってたんですが、やつは言いました。すごいで、全然違う、乗ってみてほしいと、そこまで言われました。でね、そのツーリングの途中で車両を入れ替えてですね、乗ったところ、ああもうこれあるとないとではもう全然違いますよ。そりゃシールチェーンなんでね、そんなにダラダラしませんけどね、シールチェーンであろうが、まあノンシールチェーンであろうが、この車両はシールチェーンに変えておりますので、にしても楽、めちゃくちゃ楽になる。アクセルオンオフのね、タイムラグが少ないのと、まあもう出足ですね、出足からこのチェーンのたるみっていう、この遊びですかね、こうかな、これが暴れないっていうのはやっぱり素晴らしいですね。もう乗った人にしか分かりません。これはいいです。あ、安倍聖子さんってトライアル用品の一流メーカーなんで、まあまあ三谷さんももちろん北村さんも一流なんですけどね。あとね、スプリングじゃない、チェーンテンショナーですね。これ必要のない時もあります。例えばチェーンを掃除するとかですね、そういう時はこれ非常に邪魔なんで、チェーン清掃ですね、もしくはチェーン交換するとか、そういう時にね、ちょっとスプリングの付け方外し方だけ言っておきます。こういった結束バンドですね、結束バンドを輪っかにしまして、私のやり方ですよ。で、結束バンドをここにかけて、しっかりとかけてですね、このままこう引っ張ると、で、そっち側へ逃がしてやると、そしたらこのように、フリーになりますんで、チェーンメンテナンスとかね、そういう時はこの状態がいいんじゃないでしょうか。もう一度かけるときね、このようによっ、はい、これで簡単にかかりますので、メンテナンスする分とかね、そういうのにも問題はないかと思います。今からね、ちょっと行ったことのない神戸のクロスアップオフロード専門店ですね、あちらにちょっとツーリングがてら行こうと思います。まあ口コミでね、店員さんが対応が素晴らしいとか優しいとかね、もういろいろずっといろんなことを教えてくれいただけましたとか、いろんないい口コミがあったのでね、まあ別に何を買いに行くってわけではないんですけどね、ちょっとそっちの方ツーリングに行ってきます。この右側に止めて、ロー入れたまま、はい、クロスアップさんね、噂通りいい店でしたよ。
店員さん非常に本当に丁寧にいろいろ教えてくれました。でね、ダートフリークさんで瀬戸店ですね、教えていただいてたこれの件についても質問しました。どうなんですかと。やっぱ軽くなるって言ってましたね、セッティング次第でね。ついに買ってしまいました、これを。長さ的にもいい感じなんじゃないの。まあまたこれ近いうちにつけたいと思います。なかなか素晴らしいお店ですね。なんとですね、安倍聖子さんの取り扱いがあると。中野セローにですね、安倍聖子さんのこれのボルワールマイトの分ですね、こちらと、これも展示してありましたね。中野セローにはこれはついてましたね。あといろいろ在庫も豊富でね、また来たいと思います。はい、ということで帰りましょう。はい、いやどうも動画ご視聴ありがとうございました。